Thank you.
久しぶりに寄ってみりゃつまらねえ話が聞こえてくるな。君はクレドか。こいつはまだ飾ってあるのか。クレドさんが描いた絵ですよね。さっきとても素敵だって。クレド、なんだ？あの絵を見てしみったれた思い出話でも始めると思ったか？
暇つぶしに書いた落書きだ。それより監獄に乗り込むなら次から俺にも声かけてもらうぜ。監獄に？今度こそシャトラールは俺がやる。そして呪いを解いたら次はてめえとアプリリスの番だ。思ったより物分かりがいいじゃねえか。そいつを伝えに来ただけだ。それじゃあな。君たちは一体。どうやら私の知らない事情がいろいろとあるようですね。無責任な言い方になってしまうかもしれませんが、あなたたちのような仲間がいると知ってほっとしました。リサがいなくなってからはずっと一人だったはずですから。すみませんが、クレドのこと何卒よろしくお願いします。孤児院の事件前はあそこまで激しい人じゃなかったそうですけど、シャトラールさんにこだわるのも事件と関係があるんでしょうか。そうだな。いつか話してくれるといいですね。せっかく一緒にやっていく仲間なんですから。何があった？詳しいことは分からんが、怪人どもが侵入したそうだ。ちょうど騎士団本部のあるあたりだ。おそらく地下から侵入されたんだろう。化け物がうろつく地下を。ついこの前も同僚のハインツが。ああ、地下に迷い込んでそのまま行方不明という話だったか。だがたどり着いた先が騎士団の本部とは、奴らも悪運が尽きたな。あそこにはちょうどシャトラール団長がいらっしゃる。万一はないと思うが、念のために我々も守備を固めるぞ。わかった。
ありえぬな。あなたこそつい先ほどまで怪人とやらの相手をしていたはず。涼しい顔に似合わず慌てて戻る用事でもあったか。聖国騎士団団長シャトラール殿。こう見えても多忙な身でね、監獄尋問官殿。いや、ロムン帝国奇跡調査官イングリド殿。その不本意な肩書きで呼ぶのはやめてもらおう。しかしそれを知っているなら私の行動を咎めることが何を意味するかわかるはずだ。咎めるなどとんでもない。ただベルガー殿を介さずに動く理由は何かと気になっただけだ。もともと私には許可など必要ないはずだ。単刀直入に問おう。アドル・クリスティンはどこだ。なるほど、彼を探しているのか。だが赤毛の彼なら脱獄後は行方不明だと伝えたはずだ。我々の手落ちもあったゆえに申し訳なく思っている。なるほど、わかった。今日のところはこれで引き上げるとしよう。もし彼の手がかりがあったら私に連絡をいただきたい。不本意な任務だが手を抜くわけにはいかない。ああ、約束しよう。
Oh, yeah.
何を作るんだ。腕の見せ、これで完成だ。腕の見せ、これで完成だ。腕の、これで完成だ。腕の、これで完成だ。こんなところか。何を作るんだ。こんなところか。お疲れさん。ガンガン働きますよ。いつでもお待ちしてます。
大丈夫か？進捗はどう？